はようございます。1717881です。私はね、現在こちら、名鉄の笠松駅前に来てますね。今、名鉄名古屋駅からね、乗ってきたわけなんですけども、ここからね、区役所巡りっていう風になったけど違う、ゲーセン巡りですね、行きたいと思います。ここは笠松町、笠松町ですかね。笠松といえば笠松競馬場でね、おなじみの地名かと思いますけども、私は茨城県民なので笠松と聞くと、笠松運動公園のね、方を思い浮かべたりするんですが、それは本当にどうでもいいですね。はい。で、多分ここは岐阜市がすぐだと思うんですけどもね、1軒目のゲーセンはここから歩いて30分ぐらいで、いきなり30分歩かされるんですけども、ここは最寄りだから仕方がない。そちらはね、岐阜市内のようですね。で、とりあえずこの、駅から出て西の方に向かって次の、目の前の信号ですかね、そこを右かな。はい、これはコミュニティバスというやつですかね。町民バス、でもなんか、岐阜のね、街中まで行けないと不便な気もするけども、で、駅を出てからまだ4分ぐらいですね。適当に今先ほどの交差点を右に曲がって北の方に進んでいるところですね。駅から8分ぐらい、この企画おなじみのね、住宅地の中という感じですけども、ここ左だそうですね。この細い道、この辺は普通に住宅地で一応マンションもあったりする。この辺は岐阜のベッドタウンというよりは名古屋のベッドタウンなんですかね。なんか通勤率とかどっちが高いんでしょうね、これはね。で、正面すぐ、突き当たりになりますけども、そこを右に曲がって次は左みたいですね。はい、さっきのところですけども、これ左側にそこ笠松橋ってありますね。ということは、いつの間にか岐阜市内に入っていたようですね。全く気づかなかった。細い道だから仕方がない。で、もうすぐそこですかね。左、なんか大型車通れないっぽいような、まさに細そうな道ですけども、行ってみましょう。駅から12分、なんか先ほどのね、大型車の制限はここの橋なんですかね。読めない。勝新橋、普通に川、はい、全然川の名前とかも分からない。昭和39年1964ですね。今方向的には西の方に行ってると思うんですけども、あれ正面はこれは分からんな。ここはほとんどまっすぐという感じで、この後もね、大体まっすぐ行けば着くみたいですね。なんかめちゃくちゃ流行りに乗っかってますね。駅からは16分ですね。なんかまたちょっと道が細くなりましたが、気にせず。駅から20分、まっすぐ来て、ここは、なんか太い道にぶつかって、あとはこの太い道沿いですね。ここ自転車専用とあるので、歩行者は上行けってことですかね。行きましょうか。X 型の、歩道橋ですね。はい、こんな感じで、やはりというか、岐阜は山が近い感じがありますね。はい。さっきの手前名古屋から見えていた雪山がちょっと気になるけども、わからない。建物も多いですからね。そして、あちらにボーリングのピンがありますね。あそこが AC グランドで間違いないと思います。はい、今日1軒目、ここは9時からね空いてるということで、このちょっと早い時間からね、始めてるわけですけども、ここは公式サイトに、設置機種が載ってまして、シングルメダルがあることが確定してます。はい、でしかも、アルゼのシーク5とかのね、ややレアなやつも、あるということで、結構楽しみ。そうで、この、あとまた歩いてね20分ぐらい、先の、ゲーセンに行くんですけども、そちらは朝10時開店ということで、そのね、遊ばずにさっさと行ってしまうとちょっと早く着きすぎる可能性があるので、1000円、500円とかのね、なんかレートがあれば、何も考えず借りちゃっていいんですけどもね。1000円で長く遊ぶとどうだろうな。今日も、これからね、あちこち行くんですけども、ちょっとバスに頼る、ルートなので、そのバスの時間がね、なんか怪しいんですよね。はい。
まあ、この先のことあんまり先のことを話すとねいつもカットされてどうでもいい完全に私の都合ですな、そうなんですけども、一応岐阜駅にね、まあ、この後行って岐阜駅1時20分発のバスには乗りたいのでまあそれを考えるとどうですかね駅から26分ぐらい、茜という漢字はまあアニメキャラとかでおなじみだと思いますけども茜に部と書いて赤鍋と読むんですねここはねはいでボーリングのピンが見えなくなってしまったかなもうそんなに遠くはないと思いますはい、今駅からちょうど30分ぐらいですね、こちら赤鍋大川の交差点で、正面 AC グランドまあ普通に まあ行くだけ、まあ、ここは楽しみですねはい、こちら AC グランド出てきましたやはりね、まあ公式サイトに載っていた通りかなり充実ってこれバスはなんか私の行く方向に行きそうなバスだけどまあいいや、ここからは歩きですねまあその辺からってここはあまり良くないかなはい、まあ左の方に、行けるけどまあ一応近いですかシングルメダル30台ぐらいありましてで特にねシグマのスーパー8ウェイズプログレッシブですかねあれは私初めて見る気がしますねはいクラシカルなねその8ウェイズスペシャルとかあの辺に近い感じなんですけどもエニーハイトの5ですかね5つのやつがプログレッシブになっているまあなんかプログレッシブな値とか表示されてないので、実際にねそのやるたびに増えるプログレッシブになっているのかどうかわからないんですけども、まあ、まっすぐ行きますでしたね、とりあえずそれは、プレイしてきました、1100円500枚でしたね、メダルも安いで、まあ、それだけね、まあ、とりあえずやって残ったメダルはまあ適当にアミューズメントパークに入れたんですけども、そっちはね、200枚が5分ぐらいで消えましたがねあもう全く当たんないんだよなあれはなそうで今9時52分ですね、結局だから40分ぐらい遊んだのかな、はい、でそれ以外にもね、まあ、プッシャーとかもいっぱいありましたし、まあ、それ以外のアーケードゲームとかも、まあ、今時のやつがかなり揃っている感じで、すごい充実しているゲーセンですねここはね、はい、そしてこの朝9時からねやってくれているということで、まあ、ここ1店舗目に選んだわけですけども、その辺も嬉しい点ですねはいで次はこの、なんか太い道ですけども、これがなんかもうほとんど岐阜駅南口に通じてる感じなんですかね、まあ、とりあえずこれをずっとまっすぐでも着くけどもなんか途中で右に行った方が近いとかで出たかなまあ適当に25分ぐらいかかるみたいですね、ゲーセンから9分ぐらい、こちら、左右に横切ってる道は国道21号議題バイパスとかいうのがありましたからね違うかもしれないですけどもねそして正面は JR 岐阜で聞こえてるんですね、まあ、名鉄岐阜もねほとんど隣みたいなもんなのでわざわざ JR とか行く必要はあまりない気もしますけどもねはいということでここは渡れるなら渡った方がいいんですかねはいさっきのゲーセンから13分ぐらい岐阜はね前県庁巡りで来た時に、まあ、ちょっとこの辺ではなく西岐阜駅のあたりなんですけども、歩いた時も思いましたが結構土地が余ってるんですよね。そう、なんかね、やたら平坦でこう、なんか持て余してるような印象がありますね、ちょっとね。次に行く、まあ、ドンキのゲーセンですね。そこがまあ駅から南に1キロちょっとぐらいだと思うんですけども、そこがなんと岐阜駅、あるいは名鉄岐阜駅の最寄りだという。はい。ね。だから、県庁所在地の駅前でゲーセンがないなんていうところは、まあ、山口とかだったらそうかもしれないですけどもね、まあ、あまりない気がしますよね、まあ、あるいはね、まあ、数年ぐらい前まであってそれが潰れたとかかもしれないですけどもね加納梅田町の交差点ですね、ここを右に曲がりますここまで23分ぐらい、まあ、ここ25分ぐらいで行けるという、あれなのでまあ、若干ね信号に引っかかったりはしてますけどもちょっと、ここは時間かかってますね、そのね正面もうちょっと先の、太い交差点なんか右奥ぐらいみたいなんですけどもね、まあ、この辺から曲がっていった方が若干近いらしいので、ここを曲がって次かその次ぐらいは左ですね。で先ほどのゲーセンから25分、2つ目のところをね左に曲がって正面ユニですね、まあ、ここはドンキホーテになったのかな。まあ
これまでね、まあこのユニというかアピタ系列、この遠征で何回も行ってますけども、まあとりあえずここはあるでしょうというか、このね岐阜の駅近くにねやっぱり全然ゲーセンがない、完全な空白地帯になるってことはまあないと思うので、生き残っていてくれるといいな、そしてメダルがあるといいなという感じですね。でこれも今バス来ましたけども、まあこれは関係ないですね。私もこの、店舗の次はバスに乗る予定なんですけども、10時27分に急げば乗れるかと思ったけども、ちょっときつそうですかね。今10時16分ですけども、まあその次20分後10時47分を目指すかな。はい、こちらドンキホーテの中のゲームコーナー G スクエア行ってきました。ちょっとバスが来ちゃうかもしれないので急ぎましょう。結局、若干プレイしてね、若干というか1500円分もメダルを買ったんですけども、30分ぐらいしか乗らなかったですね。いやー、今画像で載せてますけども、これ何ですかね、名前がちょっとわからないけども、この珍しいマシーン私初めて見ましたけども、これがあったのでやってみたんですけどもね、そう1500円でまあ、500円刻みとかなんで、あれなんですけども、そこですかね、バス停の位置がちょっとわからない、そこの膨らんでるところ、今バスが来てますね。赤信号か、 OKOK で、1500円使って当たりゼロでしたね。ゼロ、完全にゼロ。ちょっとひどすぎますね。なのでそう、まあ1枚ずつ使う機種なのでね、まあ250枚ぐらいかな、250までいかないですね、1150枚、500円65枚なので、200枚前後だと思いますけどもね、もう全くダメでしたね。さすがにね、まあこれ500円で結果が出ないぐらいだったらまだわかるんですけどもね、これだけやってダメだとちょっと機種の面白さもわからないですよね。まあどうしようもない。スノマタ行き、スノマタ行き、あ、だからこれ違うバスだ、私が乗るやつじゃないですね、これはね。はい、で、それ以外にもね、プッシャーの世界化石発見というやつと、あとゴールデンルーレットビクトリーですかね、まあ、これもかなり珍しい、それがありましたね。はい、なのでね、まあ、1500円も使えば普通はまあなんかたっぷり遊べそうなもんなんですけどもね、その1機種目のやつに完全に吸われましたね。いや、ちょっとさすがにこれ以上投資する気にはなれなかったですね。いやー、しかしまあちょっとさすがに設定がおかしいわ、あれは。楽しませる気がないですからね、全然ね。ただただあのメダルが減るだけという。はい、もちろんね、上手い人がしっかりこうなんていうんですかね、その設定を見極めてやればとか、そういうのだったら楽しめるのかもしれないですけどもね、まあ、やっぱ一元さんでもある程度楽しめるように作ってもらわないとなという。まあだから今かなり減ってますけどもね、ちょっとあの出来じゃ、それもやむなしかなという感じが個人的にはしましたね。私今ちょうどバス停に着いたのがまあ11時7分になるぐらいだと思うので、7分のバスが走発ってことは多分ないとは思うんですけどもね。そう、今の、まあ、5分のバスがだから2分遅れぐらいで来たので、今バスが見えてますかね。いや、気のせいですね。まあ走発だったとしても20分待ちなんで、まあ大したロスではないんですけどもね。はい、あ、これだけどこれでも行けますね。67番、この、ここのターミナルというところに向かえばいいので、だからこのさっき来たやつだけは行かないんですよね、そこにね、というのは今知りましたけどもそこのスノマタ行きと、あとこのなんちゃら大学行き両方あるっていうのはしてたんですよね。はい、まあ、流通センター行きだからね、夕方以降はこの流通センター行きっていうのが多いんですね。はい、まあとりあえず待ちましょう。はい、岐阜バスでご利用可能な IC カードはあゆかだけということで、私は現金払いしかなさそうですね。今また赤信号になってしまいましたが、すでに5分遅れですね。ここ岐阜駅からそんな離れてない、4つ目ぐらいですかね。だからそんななんか遅れる要素もなさそうですけどもね。はい、で、ここから5つ目ですね。これはうずらですかね、うずらターミナル、という、まあ、停留所で降りるということですね。
はい、ここうずらターミナルということで、まあ、バスの展開場にもなってるんですかね。はい、これ横断歩道が塞がれてるって、これ完全に歩道橋を使えてたことですかね。まあでもこれはいけるな。はい、ということで、まあ、適当に、この道まだまっすぐですね。はい、バス停から3分ぐらい歩いてきました。まあ、左側ね、ここは歩道がないみたいなのでこっち歩いてますけども、正面の左マンションの手前ですね、ファンタジアンという、ゲーセン、まあここね、あのバス通ってるんだから、そのゲーセンの目の前ぐらいでバス停作ってくれればいいんですけどもね、なぜかここだけ間隔が空いているので、ダメという、まあ、別に5分ぐらいは、ね、この辺りですけども。で、ここはね、ゲームファンタジアンという、まあ、系列、この辺に何店舗かありまして、私は、この遠征の初日で岡崎、そして昨日3日目は長久手に行ってきたんですけども、いずれもシングルメダルあったんですよね。で、特に岡崎の方は、まあ、シグマ機を含む、まあ、かなりの充実ぶりで、で、まあ、その中でもね、ここの、これは何店ですかね、まあ、岐阜市内2店舗あって、今日2店舗目もこの後行くんですけども、ここが一番なんかファンタジア系列では広いということなので、ちなみにこの道は県道31号だそうですね。地図で見ると、ずっと南西の方向にね、まっすぐ伸びているような道で、このまま進むと大垣、そして砂又ということですね。いやー、ゲームファンタジアン、これは3階建て、いや2階建てか、どっちでしょう。まあね、この建物全部がゲーセンということで、いやーこれは楽しみ。では行ってみましょう。はい、こちらゲームファンタジア出てきました。シングルメダルありましたね。シグマ系はね、まあ、ポーカー1台だけなんですけども、それ以外まあそこそこありまして、特にコナミのエジプティアンスロットというやつですかね、それは私完全に初見で、まあ、初めてプレイしましたね。でそれ以外の、まあマスメダル機でも、メダルの達人2とか、あとは何だったかな、あれ、あ、トアミーギョですかね、セガのやつですね、アミノ酸じゃなくて古い方、まあそんな感じで、メダルフロア、結構広くてね、またメダルも、割と安い、500円200枚で1000円500枚ですかね、で500円200枚でね、まあ、とりあえず借りて、まあ、適当に遊んできました。まあ、全然当たらなかったですけどもね、まあこれはこれで OK で、ここは渡れないですかね。そっちで渡っておいた方がよかったかな。バス今行ってしまいましたね。まあそこのね、直前でちょっと追い越されて大丈夫かと思ったんだけどダメでしたね。いやーちょっとやらかしましたな。まあ普通にね、あのバスが定刻なんで、ちょっと私が油断したのが悪いんですけどもね。まあここまでね、結構なんか、むしろ急いで行って、結局バスがめちゃくちゃ遅れるみたいな、ね、そういうのばっかりだったんで、まあこれはちょっと意外ですね。楽勝で間に合うと思っていたらバスが定刻で、こっちは間に合わないという、はい、まあこういうこともね、まあたまにはありますね。いやちょっと油断しましたね。いや6分あれば絶対着くと思って、14分発のところ7分ぐらい出てきたはずなんですけどもね。いやこれはちょっとしくじりましたね。ということで、23分待ちです。これ岐阜駅に行ってお昼を食べるプランが完全に崩れますね。